空から見た日韓の圧倒的な違いとは。一つ目は青空。深刻な大気汚染に悩むソウルは黄砂と PM2.5 の影響でソウルの空は曇りの日が多い。一方東京では排ガス規制など環境省が大気汚染の監視を行い、同じ都会でも澄んだ青空が広がる。東京に来て一番驚いたのは空が青いこと。時計黒人が驚くほど圧倒的に空気が澄んでいる。二つ目は緑が多い点。自然が都市を囲む盆地構造のソウルは中心部は開発が進み、土地不足によりビルが密集し、緑は失われていった。対して東京は皇居や代々木公園、新宿御苑、そして街路樹、大都市なのに広大な自然が確保され、上空から見ても緑が多い。こんな都会なのに自然が多くて羨ましい。時計黒人観光客は驚愕する。最後は水辺の景観。東京には隅田川、荒川、多摩川など23区内に約107の河川が流れているが、ソウルの河川は少なく、東京の3分の1にも満たない。都内の川沿いは遊歩道や公園が整備され、川沿いのカフェや花火大会でにぎわい、都市と自然が調和して最高に癒されると絶賛。環境投資をサボった国と未来を見据えた国の差は一目瞭然だった。